はい、とりあえず緩めます。8分の5です。こういうとこか。はい、プライマリーオイルはエンジンオイルほど汚れてねえな、やっぱ。まあこれも全部抜きます。はい、今から締めていきます。トルクレンチで、30ぐらいでいいって言ってたんで、とりあえず締めていきます。はい、締めていきます。はい、じゃあ締めていきます。ちょっと待ってよ。はい、ハプニング発生です。今このプライマリーオイルドレーン締めようと思って締めようとしたんですけど、ここね、こうネジがバカになってるっていうか、そんな締め付けてないんですけど、どうなってんのこれ。ただ外しただけなんですけどね。割れてんのかな。ネジ山が悪いんかな。ちょっとやばいっすねこれ。はいはい、ハーレーハプニング続きです。ネジ山がこのプライマリーカバーのプライマリーオイル変えて、どうもここね、オイルドレーンのネジ山が壊れちゃったんで、とりあえずもう外そうと思ったんですけど、一回タップ立ててみてどうなるかやってみたいと思います。それじゃちょっと今ちょっと手で少し入れてみたんですけど、
入ってんのこれ。ちょっと回したいと思います。多分ゆるゆるっぽいな。はい、刺してみます。ダメっすね、やっぱゆるゆるです。ってことは外しますか、やっぱり。ってことで外して、このプライマリーカバーを外そうと思うんですけど、とりあえずこれを外して、これ外しますね。これを外して、これクラッチワイヤー、こっから外していって取って、これ取ってやっていこうと思います。ちょっとめんどくせえな。はい、今からバラしていきたいと思います。とりあえずここ外して、こここのクラッチのケーブルを一番伸ばした状態にして、これ外して、これはここ裏ピンがあって、どれやったかな、あれまあいいや。これ外していきたいと思います。ちょっと工具が見当たらないんで本気でいきます。はい、あとはここのこれね、これ上から見るとこのピン、これね、これを取りたいと思います。はい、今これ取りました。あとはここのピンを抜いていきます。こんな感じですね。そしてこれがこう取れると思って、はい、取りました。あとは下側取っていきたいと思います。
はい、こんな感じで取れたんで、次はこのプライマリーのこのカバー取るんですけど、このなんかな、このボルトの長さが違うとかなんか書いてたんで、とりあえず同じ場所に戻したいんで、ちょっと動画で見たんですけど、段ボールに印しようと思います。はい、分かりやすいようにこういう感じで絵を描いて、取ったネジをここに入れていきたいと思います。はい、こんな感じね。でこうかな。で一応こっちにも順番打ってるんですけど、取った順番でこれに刺していっておきたいと思います。はい、カバー開けました。ボルトはこんな感じで取った順番で刺してます。あとこいつ取るんですけど、これは前の動画でもこれ変える時に上げてるんですけど、ここ逆ネジやったかな、だけこっちで合わしていって、あれ取れんな。ちょっと待ってよ。はい、取れました。でワイヤー色とかはい、このクラッチキットを取り出せるはずなんですけど、取り出してこれを外します。これ取ります。あとはここを回していけばいいかな。回していきたいと思います。はい、とりあえずクラッチワイヤー外れました。こっちに置いといて、ちなみにこのチェーンの針の調整のところは緩めた方がいいんかな。なんか動画見たら緩めてる人もいたんですけど、とりあえず今の針がどれぐらいか見てみます。エンジンが冷えてる状態で、なんか遊びが9ミリから12ミリぐらいだったかな。現在どんぐらいあるか見てみます。はい、こんな感じで刺しておきます。はい、取れました。バッキンどれか、これか。結構いるよね、今。
現在こんな感じです。ちょっと動かしてみると、ちょうどそんぐらいか。ちょうど思いっきり引っ張ってこの上面になるぐらいか。測ってみるか。14ミリぐらいあるけ、結構緩いで、もうちょっと張ってもよかったってことですね。とりあえず下のこれで緩めるみたいなんで緩めてみます。はい、ボルト外したんですけど動画撮れてなかったです。このチェーンの張りも見たんですけど、ちょっと緩かったですね。で、とりあえず緩めて、こんな感じで外してきました。とりあえずよくわかんないんで、外す時もこう対面で全部外していって、ボルトはこういう感じで管理しておきます。はい、今からカバー外していきます。少し木槌か、このゴムハンしかないんで、ゴムハンで叩いてちょっとやっていこうかと思ってます。はい、今少し叩いたらカバー取れてきたんで、簡単に結構取れるな。はい、こんな感じです。これはこうついてたのか。これガスケットか。ガスケットは交換しようと思います。はい、今からここやね。このネジがやばくなってるんで、大丈夫かな。やっていきたいと思います。いろいろ考えたんですけど、インチじゃなくて M14 のドレンボルト入れたら下穴が 12.5、 現在1インチ 12.7 ぐらいです。で下穴が 11.4。 そう思ってとりあえず12ミリの12よね、キリを刺してみたら普通に入ります。それだけ山が崩れてるってことかな。で 12.5、 M14 刺す時の下穴結構ちょうどぐらいなんで、このままタップ立てようかと思います。 M14 で。はい、どうなるかやってみます。はい、とりあえず下穴ほいでみようと思います。正直 12.5 の切りは入ったんですけど、ちょっと硬いかな。とりあえずやっておきます。とりあえず感じかな。こんな感じですね。あとはそうか、まっすぐタップ立てたいと思います。はい、タップ立てていきたいと思います。12.5 の下穴拭いてるんで、これ M14 ですね。確か M14 のピッチ 1.5 です。ここにまっすぐですね。まっすぐ刺していきたいと思います。
ちょうどこのソケットインチなんですけど、8分の 3？ これがちょうどここにいい具合に入ったんで、やっていきたいと思います。とりあえずこれをまっすぐ入れるのが難しいですね。よし。まっすぐ刺さってますね。切れてるけどいいかなこれ。緩いかな。N14 なかったか。よし。はい、とりあえずタップは切れました。こんな感じですね。いいかな。ボルトさしてみたいと思います。はい、タップ立てて、はい、M14 のデイトナのブレインボルト、これを使いたいと思います。見た感じちゃんと穴もまっすぐ開けてるな。ぴったり合ってるんで、とりあえず、シールテープでも貼って締めたいと思います。はい、じゃあとりあえずつけます。はい、つけていきます。あとはトルクレンチで
27ぐらいで締め付けれれば成功です。はい、ちょっと締めておきます。こんなに閉まるね。はい、チェックです。いいっすね。これであとつけて、ガスケットつけてオイル入れてみて漏れなかったら成功です。じゃあつけていきます。はい、じゃあガスケットつけていきます。はい、これね、液体ガスケット、これをまず塗っていきます。はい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 、こっちも塗ってきます。はい、外したボルトをこの通りにつけていきます。締め方は対角にいこうと思います。長さが違うって言ってたんですけど、ぶっちゃけ全部一緒の長さっぽく見えますね。じゃあつけます。少しはみ出たところは拭いとった方がいいやろうな。ちょいちょい拭いとくか。
はい、今から締めていくんですけど、このプライマリーカバーのケース、これは13ニュートンぐらいで締めて、あとここは10、ここも10ぐらいで締めたいと思います。はい、トルクレンジ13ぐらいで締めたいと思います。はい、完了です。上から入れるか。これいいか。大体この1本でいいです。よし。ほんでもって、量的にはこんな感じです。ちょうど、チェーンが浸かるぐらいかな。見えるかな。はい、チェーンの張りの調整をします。見えるかな。冷感時でエンジンが温まってない状態で 9.5 から 12.7 ぐらいらしいです。ってことはちょうど下面が上までいけばいいぐらいかな。あ、ちょっと張りすぎやな。調整はこの下のネジを緩めて、ナットを緩めてやっていきます。今貼った？こんなもんかな。ぐらいな。上までいけばいいけ。まだ全然やね。全然いるいです。こんなもんか。こんなもんですね。これで
下のこいつを止めていきたいと思います。こんなもんですね。10ミリぐらい。OK です。よし。あとはプライマリーカバーとこれを10ニュートンぐらいで締めて終わりかな。こうつける。それを止める。はい、じゃあトルクレンチで締めていきます。一応10ニュートンぐらいで。よし。よし。はい、OK です。以上です。あとエンジンかけて漏れるか漏れないか見て終了です。